さんこんばんは、えりこです。このポッドキャストでは日本語が大好きな私が日本語学習者の方、そして日本語ネイティブの方になるほどと思っていただけるようなエピソードをお届けしています。皆さんは匂いに敏感な方ですか？私は匂いに関しては子供の頃から興味がありました。幼稚園に通っていた頃、木でできた下駄箱が夕日で温められた時の匂いが大好きでした。今でもよく似た匂いがすると、あの頃の純粋で温かな気持ちを思い出します。皆さんにもいい思い出と結びついている匂いがありますか？さて、匂いという言葉には2つの漢字があります。その違いは、いい匂いか不快な匂いかです。でも人によって好きな匂い、嫌いな匂いは違いますよね。例えばコーヒーが好きな人はコーヒーの匂いが好きですけど、コーヒーが嫌いな人はコーヒーの匂いは嫌かもしれませんよね。もし皆さんが漢字を選ぶときに迷ったなら、ひらがなで匂いと書くといいかもしれません。ただ、カタカナで匂いと書くと、多くの人は不快な匂いを想像するはずです。例えば、掃除していないトイレの匂いや、汗の匂い、生ゴミの匂いなどです。さて、匂いは名詞ですが、動詞は匂うです。動詞の場合も、不快かそうでないかで漢字を使い分けます。そして、名詞、匂いとよく一緒に使う動詞は、嗅ぐです。嗅ぐの意味は、鼻で匂いを感じ取るです。例えば、鼻の匂いを嗅ぐ。犬が食べ物を探して周りを嗅ぎ回っているのように使います。そしてもう一つよく一緒に使う動詞はするです。助詞はがを使います。例えば、どこからともなく変な匂いがする。このパンケーキの写真からはいい匂いがしてきそうだ。のように使います。さて、不快な匂いを表現する匂いで使う漢字は、臭いとも読むことができます。臭いの意味は嫌な匂いがする、そして疑いを持たれる様子だ、怪しいです。どちらも良くない意味ですよね。今日は会話でよく使う何々臭いの形で使う言葉を紹介したいと思います。何々臭いの形で使う場合は、何々のような匂いがする、何々のような様子であるという意味があります。また、何々の部分の意味を強めるために使うことがあります。臭いはどうしても悪い印象を持っているので、なんとなく言葉を聞くと想像できるかもしれませんが、今日は6つの言葉の意味と例文を紹介していきますね。まずは、嘘臭い。他の言葉で言うと嘘っぽいです。雰囲気や様子から嘘に感じられる様子です。彼の落ち着かない話し方から、その話は嘘臭いと思った。彼の落ち着かない話し方から、その話は嘘くさいと思った。彼女の話は都合がいいことばかりで、なんだか嘘くさい。彼女の話は都合がいいことばかりで、なんだか嘘くさい。次に紹介するのは、ちょっと似ている言葉で、うさんくさいです。なんとなく疑わしい。なんとなく怪しいという意味です。あの人の会社は名刺もウェブサイトもなくてうさんくさい。あの人の会社は名刺もウェブサイトもなくてうさんくさい。
うさんくさい人物を採用するほど私の会社は困っていない。うさんくさい人物を採用するほど私の会社は困っていない。照れくさいというのは、誰かに褒められたり、喜んでもらったり、感謝されたりして恥ずかしいという意味です。授業中に先生から褒められて照れくさかった。授業中に先生から褒められて照れくさかった。突然ラブレターをもらって照れくさくて赤くなってしまった。突然ラブレターをもらって照れくさくて赤くなってしまった。ケチくさいというのはとてもケチな様子です。そして心が狭くて小さなことを気にして落ち着きがないという意味です。ケチというのはお金などを惜しいと思って出さないこと、またそのような人です。大切な人へのプレゼントなのに一生懸命安いものを探していてケチくさい人だ。大切な人へのプレゼントなのに一生懸命安いものを探していてケチくさい人だ。社会の問題に目を向けず、自分のことだけを考えていて、考え方がケチくさい。社会の問題に目を向けず、自分のことだけを考えていて、考え方がケチくさい。七面倒くさい。非常に面倒だという意味です。面倒くさいを強調した言葉です。ちなみに、面倒くさいは砕けた会話では、面倒くさいと発音することが多いです。パソコンが壊れて、手書きで手紙を書かなければならず、七面倒くさいことになった。パソコンが壊れて、手書きで手紙を書かなければならず、七面倒くさいことになった。会議で全員に話せることではないので、七面倒くさいけど、一人一人に話さなければならない。会議で全員に話せることではないので、七面倒くさいけど、一人一人に話さなければならない。最後の言葉は、もともと関西弁だったのですが、多くの人が使うようになった言葉、邪魔くさいです。意味は面倒くさい、手間がかかる、煩わしいと面倒くさいにさらに2つの意味が加わります。これも言葉を強調した使い方です。床にケーブルがたくさんあって掃除が邪魔くさい。床にケーブルがたくさんあって掃除が邪魔くさい。会議であの人はいつも邪魔くさいことを言って進行を妨げる。会議であの人はいつも邪魔くさいことを言って進行を妨げる。さて、どうでしたか？皆さんもドラマなどで聞いたことがあるかもしれませんね。この他にも、きなくさい、素人くさい、田舎くさい、汗くさい、酒くさいと、いろいろな何々臭いという言葉があります。もともと臭いという言葉があまりいい意味ではないので、使う場面に気をつけてくださいね。さて、今日は匂いと読む2つの漢字の使い方、そして何々臭いの形で使ういくつかの言葉を紹介しました。YouTube チャンネルでは、このポッドキャストでお話しした内容について皆さんとやり取りするライブ配信エリコカフェオンラインを実施しています。ぜひ YouTube チャンネルの登録をしてライブ配信に遊びに来てください。 Instagram でも私の日常やレッスン情報をお届けしていますのでフォローしてください。 YouTube も Instagram もエリコ塾ERIKOJUKU でアカウントを検索できます。個人レッスン、グループレッスン、
オンラインサロンについてはエリコ塾のウェブサイトをご覧ください。それでは今回も最後まで聞いてくださってありがとうございました。次回も聞いてくださると嬉しいです。ではまた。